飛び蹴り1、2021、開幕！はい、こんにちは。世界のたけしです。先日行われました、飛び蹴り1、2021、U13 は、見事、サガン鳥栖の皆さんが優勝しました。おめでとうございます。せっかだけ。今回はいよいよ小学生の部 U12 から U11、U10 とそれぞれの出場チームおよび組み合わせを発表していきたいと思います。この番組の最後には U12 から U10 に出場しているチーム一覧およびどの年代でエントリーしているか一目で把握できるようにまとめております。ぜひ最後までご覧くださいね。自分の学年だけ見て飛ばしたら飛び蹴りかますぞー、こらーせっかだけ。それではまずは U12 組み合わせを発表していきたいと思います。 A グループ、鹿島アントラーズ、西宮サッカースクール、 FC 大泉学園。 B グループ、 SS クリエイト、コラソン千葉、サガン鳥栖。 C グループ、名古屋グランパス、福山ローザスセレソン、 FC カラーズ。 D グループ、エクセレントフィート FC、 FC オーパス1、徳島ボルティス。 E グループ、ジャクパ東京 FC、 レジスタ FC、 センガーノ神戸。 F グループ、パレイストラ、東南南サッカー少年団、ソレッソ熊本。 G グループ、柏レイソル、 JFC フトゥーロ、ドリーム FC。 H グループ、ジェフユナイテッド市原千葉、ニーザ片山 FC、 YF 奈良テソロ。 I グループ、埼玉シティノース FC、 ウィングス、太田フットボールクラブ。 J グループ、 FC パーシモン、鹿島アントラーズつくば、 FC アロンザ。 K グループ、府中新町 FC、 中之島 FC、 ディアブロッサ高田 FC。 L グループ、 FC トリアネーロ町田、ガンバ大阪、バディ FC。以上、36チームで熱い戦いが行われます。せっかだけ。続きまして、アンダー11、 A グループ、鹿島アントラーズ、府中新町 FC、 SS クリエイト。 B グループ、 FC カラーズ、江南南サッカー少年団、サガン鳥栖。 C グループ、東京ヴェルディジュニア、福山ローザスセレソン、コラソン千葉。 D グループ、 FC パーシモン、ジャクパ東京 FC、 セレッソ大阪。 E グループ、 FC オーパス1、柏レイソル、ディアブロッサ高田 FC。 F グループ、エクセレントフィート FC、 西宮サッカースクール、バディ FC。 G グループ、鹿島アントラーズつくば、 FC 大泉学園、ドリーム FC。 H グループ、長岡京 SS、 FC トリアネーロ町田、ソレッソ熊本。 I グループ、 JFC フトゥーロ、ジェフユナイテッド市原千葉、センガーノ神戸。J グループ、浦和レッドダイヤモンズ、ウィングス、 FC 奈良テソロ。 K グループ、ニーザ片山 FC、 名古屋グランパス、ソレッソ宮崎。 L グループ、レジスタ FC、 FC アロンザ、太田フットボールクラブ。以上、36チームで熱い戦いが行われます。せっかだけ。最後はアンダー10になります。 A グループ、ジャクパ東京 FC、 FC カラーズ、
堺市中央 JSC 千アーノ神戸、 B グループコラソン千葉、 DCM セントラル滋賀、少子 FC 江南南サッカー少年団、 C グループグラント FC、 JFC フトゥーロ、鹿島アントラーズノルテ、長岡京 SS、 D グループウィッグス、バディ SG 高等、ドリーム FC、 アレアレア FC、 E グループレジスタ FC、 FC オーパスワン、 FC パーシモン、福山ローザスセレソン、 F グループ FC トリアネーロ町田、トゥルチーニ FC、 太田フットボールクラブ、ディアブロッサ高田 FC、G グループバディ SC 世田谷、エクセレントフィート FC、 FC アロンザ、西宮サッカースクール、 H グループニーザ片山 FC、 柏レイソル東亜、ホルツァ松本 FC、 YF 奈良テソロ、以上の32チームで戦われます。せかたけ。それでは最後に U12、U11、U10 の参加チームを一覧でまとめてみました。各年代どのようなチームが参加しているか確認してみましょう。いかがでしたか。このように私世界のたけしはサッカー情報をお届けしております。この動画が良かったなと思ったら高評価を押していただき、お友達にもシェアしていただけると嬉しいです。皆様からのコメントも動画作りの参考にさせてもらっています。チャンネル登録をして通知ボタンをオンにしていただけると最新動画のお知らせが受け取れます。まだの方はぜひチャンネル登録お願いします。過去の人気動画を再生リストにまとめております。動画説明欄にリンクを載せておりますので、そちらもぜひご覧くださいね。それでは今日はこの辺で、じゃあね、バイバイ。